雲畑。雲タ。タは、日本の競争馬、シュボ第8回東京優秀競争、日本ダービーに優勝。種ボ馬として1952年から1957年まで6年連続のリーディングサイヤーを獲得した。日本競馬史上最初の内国産リーディングサイヤーである。1984年、検証場に選出。半姉に、提出後商店優勝品馬。 クレオパトラトマス、繁殖名、月城がいる。1936年、官営の下尾佐五牧場に生まれる。父トールのそれは当時シアンモアと勢力を二分した、大主母は、母、聖畑はアメリカからの輸入品馬であり、クモハタ出生時には、すでに第一子、クレオパトトマスが活躍を見せていた。こうした、血統背景に加え、 持って生まれた雄大な馬格が注目を集め、三歳時に、下佐五領で開催されたセリー市において、最高価格となる三万七千六百円で、加藤優作に落札された。三歳秋に、東京競馬場の田中和一郎級舎に入り、調教では後に、提出後商店に優勝する時の力と共に良い、動きを見せていた。しかし競争馬デビューを間近に控えた四歳に入り、 右後ろ足にひずめサフランを発症。ついで、左後ろ足にも同様の症状が現れ、死士のひずめすべてがひずめサフランに侵された。これにより2ヶ月以上の休養を余儀なくされ、本格的な調教を再開したのは、目標とする東京優春の3週間前であった。8日前に新古場戦で、ようやくの初出走を迎えたが、スタートで出遅れ2着に終わる。 ダービー三日前にサイドシンコバ戦に出走二着馬を四分の三馬進退けて初勝利を挙げた。しかしこの競争で事前に痛めていた方の状態が本格的に悪化、さらに海馬も食べなくなり栄養剤を混ぜた豆乳を鼻から流し込んで栄養を補給するという状態だった。だが、ダービー優勝のために大枚を投じた加藤は出走を諦めきれず、結局は 出走に踏み切った。当日になって、第1回横浜農林商商店4歳小馬優勝馬ロックパークが故障により出走を回避、本命不在での競争となった。その中で雲畑は、東京優春初起場となる、安倍翔太郎を安城に、20頭立て8番人気という評価だった。レースでは、重馬場の中で、後方待機策を取る。後正面過ぎから徐々に進出すると、 第三コーナーから束が嫌う状態の悪い、馬場内側を回って、位置を上げる。そのまま内拉致沿いを走って、距離を稼ぐと、最後の直線に向いて、外に持ち出し、先行から逃げ粘りを図るリツチモンドを追走。ゴール前50メートルで同馬をかわすと、そのまま一馬身の差をつけて優勝した。デビュー9日でのダービー優勝は、史上最短記録であり、その後の競争体系。 出走条件の変遷により、事実上更新不可能な記録となっている。以降、雲畑は故障と付き合いながら翌年秋まで走り、11月17日の提出を焦点、秋2着を最後に競争場を引退した。馬主の加藤は、その引退に際し、馬主として一度も雲畑のレースを楽しんだことはない。満足な状態で出走したことがなかったからだ。 この面倒な馬をどうにか競争馬として育ててくれた、調教師、騎手、馬蹄職人に心から感謝しているという言葉を残した。競争馬引退後は、国有守護馬として、北海道の日高種馬牧場になぎようされた。2年目の産区から、天皇賞に優勝、通算25勝を挙げた勝富士などの活躍馬を輩出。第二次世界大戦が終了すると、 戦後日本競馬に内国産守母馬のオスとして圧倒的な存在感を示し、現在の GI 級に相当する競争で、3区17章、中山大障害含むを挙げ、外国からの競争馬、守母馬輸入が解禁された1952年から1957年まで、6年連続のリーディングサイヤーを獲得した。特に天皇賞の優勝馬は7頭を輩出しており、 これは2006年秋にサンデー・サイレンスが8頭目の天皇賞優勝馬を排出するまで史上最多の記録であった。1953年には内国産守護馬の JRA 年間最多勝利記録となる157勝を挙げ、2010年にキングカメハメハによって更新されるまで保持された。しかし、クモハタ自身はその1953年夏に 日高地区で流行した馬伝染性貧血に罹患し、同年9月10日、家畜伝染病予防法に基づき殺処分となった。意外は、日高市地区上の工場皮下に葬られている。死後も、ブルードメアサイヤーとして、数々の名馬に影響を残しており、現代の競争馬でも、血統表の中に時折乱すことができる。また、産区の中には、種母馬として成功した馬も多く、 最後の直径子孫である北天パールは1988年まで現役競争馬として走っていた。1951年より雲旗の功績を記念し、中山競馬場において雲旗記念が創設され、東京放送が優勝杯を寄贈して、最末の中山開催の名物重賞競争として1980年まで施行された。 1984年には検証場制度が発足。競争成績だけならば、波の優秀場の息を出ないものであったが、顕著な守護場成績が認められ、第1回選考で検証場に選出された。1990年には、三区の明治光も選出され、東ボーイミスター c b 不死に続く、史上2組目の不死検証場となっている。楽しく、ご覧になりましたら、 購読と良いです。クリックしてください。